マジで。え、次ギャルどうしたの。はい、3、4、5、6、7、8、9、いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん。それでいく、それでいく。え、どうした。感情どうした。最後す。せーの。へい、せい、つなみ、ごん。挨拶したわけですけど。どうしたの、玉川さん、今日。元気ないじゃん。いや、質問返しって言われて、すごい質問投げかけられる回って聞きましたけど。今はそういうのが流行ってるんですか。そうみたいだね。やってこ。出ましょう。何じゃん。何聞け。皆様、チャンネル登録者数5000人。ありがとうございます。いろんな質問をね、こちらに用意していただいたので、そう、インスタグラムで募集してランダムにこう選ばせてもらって、多い質問、あ、多い質問、そうそうそう、こちらが、え、おもろくね、この質問って思ったやつを、うん、ということで答えていきたいと思います、はい、じゃあお名前言いますね。私の名前は一宮二子です。キュン、リホです。誕生日は1995年2月5日一宮二子、2月5日二子です。私は1994年の4月13日なんで、うん、この間、はい、誕生日が来たばっかりなので、みんな祝ってね。わ、すごいね。リオとかありがとう。あ、よっしゃ。こちらこそ。誰だよ。次、どこ出身ですか。これさ、うん、みんな勘違いしてるよね。どっちも関西だとか思ってる、うん、あ、違う。うちはね、鹿児島の離島、んじゃめな島だっけ。バカにしてんの。徳之島っていうところで、徳之島、ターザンみたいに生活してた。うち本当になんか徳之島一回も行ったことなくて、でマジ調べてみて、あの、うん、沖縄並みに海が綺麗で、そう、何もないんだけどね。うん、ね、何もないね。本当来たことない。意味わかんないけど何もないよね。うん、来たことあんの。ないよ。で、ニコの誕生日は、ニコの出身は大阪府生まれ。でも大阪にも今実家あるんだけど、関東に住んで結構長いかな。関東の方が長いか。っていうか、うちらのすごいところってさ、大阪で生まれて、鹿児島で生まれたのに、うん、引っ越してきて、そうそうそう、関東にね。それがたまたま家が近くて。そうそうそう、同じ小学校で、同じ小学校で出会うっていう、また出会いの話しちゃった、飛んじゃったけど、これまた後でね。そうそうそう、できそうそう、できそうそう、できそうそう。次、二人の身長、せーの、160センチです。次、好きなスポーツ、これもせーのだよ。あれでしかない、あれでしかないよ。せーの、ラケットボール。ね、なんでボケんの。好きなスポーツは今のちょっとボケたけど、まあバレーボールだね。で、そのじゃあバレーボール、うちらはバレー部が一緒だったんだけど、ちなみにうちらはもう小中が同じです、ね、あ、小中一緒。バレー部に所属しておりました。バレー部のポジションはどこですか。レフトとセンターでした。でした。どうぞ写真こちらです。わー。次、スパイクとレシーブどっちが好きですか。せーの、スパイク。レシーブなの。レシーブ。え、なんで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 。レシーブが上手かったから。いや、でもスパイクやっぱさ、決まったらさ、気持ちいいじゃん、うん、レフトからライトの角隅に決めるっていうのがうちの必殺技。あー、インナーに打つと。そう、インナー、インナー、インナー。忘れてんねーよ。忘れてる。そう、そこね、気持ちいい。そうそう、こうやってこっち打つふりして手投げ。これ何では次、鼻の下のヒゲ、指の毛、どっちかがすごい剛毛だとして、どっちかしか剃っちゃダメだとしたら、どっちの毛を剃りますか。鼻の下のヒゲ、一択だよね。で、顔、うん、ここにボワッと、ここのボワは全然話が上がらない。なんならその毛を伸ばして、こう手袋みたいにして日焼け、日焼け防止みたいなできるもんね。次、会ったら声かけてもいい。あ、もうそれはそれだけはもちろん絶対やめてほしい。うん、本当にやめてね。声なんてかけちゃダメだからね。今のは全部嘘。そう、うん、もうすごいノリで嘘。そう、うん、え、もう会ったら、え、声かけてくれたらめっちゃ嬉しいよ、うん、いいよ、何でもしていいよ。え、じゃあどうやって反応する。じゃあうち、あの、平成フラミンゴを知ってる人ね、うん、え、そうです。あ、早い。もう行く、それから行く、それから行くよ。え、そうです。え、めっちゃ嬉しい、話しかけてくれたのね。どうしたらいいのか分かんない。逆に本当に話しかけられたら、うちは多分絶対テンパる。え、テンパる。なんか普通の反応しだと思う。あ、え、ありがとうございます。いや、うちはもう絶対言う。絶対言う。絶対できない。いや、やる、約束する、プロミス。DM 送ったら迷惑？全然迷惑じゃないし、うん、むしろありがとうございます、いつも動画見てますとかいろんな DM 送ってくれてね、 DM とかがありがたいことにね、うん、すごいいっぱい送られてくるようになって、全部返したいけど返せてないのがもしあったら、それはちょっとごめんかも。馴れ初め、仲良くなったきっかけ、これめちゃめちゃ質問あったね。あったあったあった。まずうちら小学校1年生の入学式が一番最初の出会い。同じクラスだったよね。同じクラスだった。出席番号隣の人と手つないで入学式に行くみたいな。そう、入場と退場をそうそうそうやるみたいな。そう、それでなんかうちが、あの、隣だったジュンジュンと手をつないで、私はケンケンと
え、ご活躍。黒マジ。ジュンジュンとケンケン。ジュンジュンとケンケンと手繋いでて、それが前後だったんだよね。ジュンジュンとケンケンと幼稚園しようと思って。一緒。うちも一緒。リンリンも一緒。いや、もう、リンリン、ケンケン、ジュンジュン。リンリン、ケンケン、ジュンジュン。一緒。同じ幼稚園。うちは違かったの。そうそうそう。ここ3人がなんか幼稚園一緒だったみたいで、すごい喋ってたんです。それでなんかこう、仲良く話してて、まあ、必然的にさ、うちも違う幼稚園だったけど、喋るじゃん。っていうのが、ファーストインプレッション。そうだね。なんか、名前なんていうの？そうそうそう。リフォだよ。何リフォだよ。え、お友達になろう。でもそっから出ますよね。かわいすぎない？かわいいよね、うちら。ねえねえ、お友達になろう。そう、え、いいよ。大人になってから言ってみよう、今度言ってみよう、多分ね、ドンビドンビ。え、普通にさ、え、リコすいません、友達になりませんか。あ、ナンパかみたいな。確かにね、同じさ、言葉なのにさ、大人で言われたらゾッとするね、うん、っていうのが、その出会い。喧嘩したことありますか？これも結構あったよ。あった。喧嘩したことはある、あるあるある、いくらでもある。いくらでもあるし、でも本当大人になってからないじゃん。今とかは多分もう喧嘩することがある。ない。こないだ喧嘩したよ。どうぞどうぞどうぞ。なんかこの間喧嘩じゃないけど話し合いみたいになったことがあって、なんかきっかけはうちがなんか LINE しててリホが怒ってんのかなって思ったの。でもリホはマジで怒ってなくて、うちら普通にいつも絵文字のない LINE のやり取りしてるんだけど、なんかうちがえ、なんかリホ怒ってんじゃねって思った。でリホにえ、怒ってんのって聞いた。そしたらえ、怒ってないよって来て、いやでもなんかいつもと違うとか思って、え、怒ってんじゃんみたいな。いや、怒ってないってみたいな。それでなんか、は？怒ってないしない。そうそうそう。怒ってないんだけどみたいな感じになって、何？みたいな。そっちがそういうのだったらさ、何？みたいな。怒ってるように感じないみたいな感じになって。そうそう、LINE じゃなんか収集がつかないっていうか、うちらって収集がつかない。LINE だと。伝わりづらい。伝わりづらい。うちらはほんと目と目を合わせて怠慢でみたいなとこあるから、もうなんかお互いすれ違っちゃって、ほんとにこっちは怒ってると思ってるし、怒ってないけど、どう怒ってないのを表現したらいいかわかんないってなってるから、が、煽ってなって夜中の11時ぐらい。コンビニでね、車で集合して、え、怒ってない、言ってんじゃん。じゃあよかったけど。でも本当になんかそれが珍しいぐらいで、なんか多分思ったことがあるんだったら多分言うし、言ってくれるし、なんかね、お前ちょっと来いよとか言う、そういうのじゃなくて、こういうところが傷ついたかもみたいな言い方をすれば、そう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 、ごめんね、気をつけるわ、そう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 、超綺麗事に聞こえてる。じゃあマジでマジでこれだよ。本当になんか、え、リホさ、こういうとこあるじゃん、直しないみたいになって、え、なんかちょっとこれが傷ついた。え、ごめん、違う、気をつける、うちも気にしいなとかある。え、違う違う、ごめん、そう感じさせてたな。気をつけ、気をつけ、っていうのがガチじゃんか。しかもこれが一番円満の秘訣。そうそうそう、マジで。そうそう、夫婦円満の秘訣。マジでなんか嫌なこととかあったら、彼氏も多分そうだと思うんだけど、なんかさ、そういうとこさ、うち本当に嫌なんだけどっていうよりかは、なんかさ、田中さんですればいいんだよ。そう、田中さんで行けば人生は円満です。本当に大事な友達に対してはそういう付き合い方していいと思うし、例の友達とそれをやるってなるとさ、しんどいじゃん。そうだね、向き合うって。だから本当に自分が大事な人はそこまでちゃんとね、向き合えばいいと思う。相手もちゃんと、もうそのなんか嫌いだなこいつって思うやつはもうみんな無視していけばいいの、うん、そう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 。別にね、なんかそいつと一生懸命向き合ったところで時間の無駄だよ、ね、だったらもう楽しい人といればいいし、無理してそういうなんか嫌な人と、ね、付き合わなくていいの。そう、何が何が何の話だっけ。喧嘩したことあるね。しましたよ、しましたよって言いました。はい、じゃあ好きな歌、最近好きな歌は本当に当てていい、当てて、ミュートアルファ当たり当たり、え、リホはユースケ、ゆうすけさんたまりえじゃなくて、じゃなくて、上地ゆうすけさんの方のゆうすけさんの歌が大好きです。その中でも特に一番好きな歌とかない？あるよ。何？夢は現状維持っていう歌があるんだけど、歌詞が好きなフレーズを忘れちゃった。え、そうそう。もう一個ある、砂時計っていう歌があるんだけど、砂時計、あ、うちなんか好きな歌っていうか好きなフレーズあって、湘南の風のハンクの曲で最高っていう歌があるの。でその中に今は無理でもいつか現実へとっていうフレーズが、その言葉に救われてうちは受験頑張る。そっち大学受験の時にマジで頭悪すぎて、お前は絶対無理って言われてたの、でどの先生に。で私無理なのかなって悩んだ時期もあったんだけど、そのハンクの最高っていう曲を聴いて、やってらんじゃん見事合格か、頑張った、頑張った。褒めて褒めて褒めて嫌い嫌いな人なんですよ。乗れなきゃ逆に。メトロノーム。やった。
いけない。さっきまで悩み事も、次またできた悩み事で忘れてた。さよなら、今持ってる不安に笑顔で会いましょう。なぜなら、付き合ってる僕もいつか消えちゃうから。だって今悩んでる自分もいつか消えるか。っていう。なんか、問い合わせってるか、マジチキンじゃん。おい、誰が、誰がチキンなの？美味しいとこや。いけはい。好きな俳優さんは誰ですか？じゃあ誰ですか？上地雄介さんです。誰ですか？山崎賢人さんです。え、津田まさきんこはどこ行った？あ、彼は最近熱愛報道これマジで結構慣れてて、こう LINE ニュースとかに出てくるじゃん。それが出てくるたびに、え、やめて見ないでみたいな、うん、なんか自分がこんなに好きなんだって気づいて。しかもさ、元カレじゃん。そう、元カレみたいな気持ちなんだ。なんか、なんかしかもさ、津田まさきさんの方がめっちゃ好きみたいな、うん、記事が多かったの。つらっ。そんなとこまで書かなくてよくないですか？もう付き合ったでいいじゃん。次、はい、お互いの好きなところは、ない。いやでもうち結構いろいろ考えたんだけど、学校ガチでね、結構、けどないんだよね。ああ、そう。あ、でも、でもうちこれ思った。何？ないなって。ないんだよね。うん、なんかパッと思いつかないかも。なんか優しいところも好きだし、ノリが合うとこも好きだし、うちがボケたら笑ってくれたり突っ込んでくれたりするのも好きだし、いっぱい出てくるから。どれって言われたら、強いて言うんだったら口が臭いとか。マジ口臭いやつだと思う。そろそろね、ごめんね。じゃあ、では結構出してくれたじゃん今の、うん、で、うちが思ったのは、やっぱりないなって。あ、なんだろうね。帰るんだろう。うん、ありがとうね、今まで。なんか無理に付き合わせてごめんね、うん、止めたよ。好きな色は何ですか？はい、黄色です。ネイビーです。自分史上最もお気に入りの変顔は何ですか？うちら変顔製造工場の工場長と責任取締役みたいな。そうそうそう。だからこれっていうのはないんだけど、強いて言うんだったら今日のお気に入りの変顔はこれかも。いいよ。あ、ありがとう。次やるか。淡々とこす。これかな。次。YouTube 今まで誰も登録してなかったのに初めて登録したよ。すごいと思うこれ。こんぐらいありがとう。かまじいじゃん、もう体勢が。ありがとう。本当にありがとう。これからもよろしくお願いします。彼氏に対して素直になれません。どうしたらいいですか？なんかどんなことで素直になれないのかはちょっと分かんないけど。なんだろうね、甘えたいのに甘えられないとか、そういう感じ、うん、あ、会いたいのに会いたいって言えないとか。さっきの、なんていうの、喧嘩とちょっと似てるけど、なんかガチで会いたいんだけどっていうことはできないんだけど、やっぱり田中さんを憑依させて会いたいんだけど、どう思うみたいな感じで言えば、うん、結構何でも言えんの。自分のままで言っちゃうとね、きついね、言いづらいことあるね。女って女優だから。うん、うん、あと女優のなさ、化粧で化けるのと一緒でさ。そうよ、田中憑依させて。そう、田中で化けたら。子供につけたい名前。子供につけたい名前。これなんか一回話したよね。一回話した。男の子だったら、うん、なんかね、ゼンっていう呼びたいの。ゼンタとか。うんうんうん。ゼンってかっこよくない？ゼンかっこいい。いいね。女の子だったら、うん、歌う夏か夏に歌うかどっちかの、どっちもいいんだけど、カカってつけたい。あ、言ってたね、それかわいい。カカってかわいくない？うん、カカちゃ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 ん好きなの。うん、カカちゃん、うん、カカちゃん。いや、リホの子供とかやばいわ。そしたら舐めますよ。汚ねえな。かわいい。どうなっとんのってぐらい。マジで可愛いんだろうね。うち名前ちょっと想像できないな。どういう、キラキラ？いやいやいや、うちはだから、例えば、未来、未来っていう感じで、ミラクル。あとは、なんか、電気って書いて、雷中。絶対に子供産まない方がいい。あ、ほんとに。今のところ。ごめんね、今のところね。なんか思考変えない限り、あ、ほんと子供産まない方がいい。ごめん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 。やり直すね、人生。え、結構ガチで、どんな感じ？え、ガチで言ったら、なんとかペーって好きなの。あー。そう。一平とか。てっぺーとか。てっぺーとか。なんか言ってたわ。そう。なんとかペーって言うみたいな。ペちゃんみたいな。ペちゃん。焼きそば。じゃんけんで負けた方が、次の質問画面外に出るっていう質問があるんだけど、これが最後の質問になってしまったので、じゃんけんで負けた方は、最後のタイミングが画面外。できない。うん、できない。これマジ命がけだよ。最後だけ見た人はさ、一人の。そう、一人ね。最後だけ見る人いる？そこだけ。最初はグー、じゃんけんぽい！はい、さよなら、バイミンゴ。あなたバイミンゴ。さあ、皆さん今日、私のチャンネルいかがでしたでしょうか？私のチャンネルちょっと。私のチャンネルです。これもちもちしてるから。今日は、質
問コーナーやってみましたけど、はい、結構いっぱいね質問あったからね。なんか口が喋ってる。口爆風。今日はなんかいっぱい質問を投げかけてくれて本当に嬉しかったです。うん。なんか全部質問読めなかったかもしれないけど、これはね本当にいっぱい質問が来たから本当に嬉しかった。選びきれなかった。楽しかった。修学旅行。忘れない。みんなでの思い出。山の上でおにぎり食べたよね。そんな私たち僕たち卒業します。またトークテーマを絞ってね、うん、いろいろ質問ね、もっとね、たまにやっていけたらね、いいと思いますけど、なんかガヤガヤなので。せーの、バイビンゴー。でドゥドゥドゥバ、はい、ダメだよ、はい、はいはいはい、あなたけた、あなたけた、辛くね。辛かった、悲しかった。一人でやってさ、寂しくなかった？うん、大丈夫だった。楽しかった。解散します。うち一人で行けるかも。そうだよ。ブリッねえ、ずるいずるいじゃん、じゃあおもろいの。なんでなんかさ、なんかさ、リオがリオ発信でボケてくることって結構珍しい。例えばうちがボケてそれ乗ってくるとかさ、結構多いじゃん、うん、リオ発信でボケられるとさ、めっちゃ笑っちゃう。はい、いいことだ。うん、ありがとう。まあ、ありがとうございます。じゃあこれからも笑わせな、うん、目が笑えねえんだったな。乾杯しようぜ。乾杯しよう。